クリスピービザの調理手順を説明します。一度に焼ける分量は黒皿1枚分です。材料を用意します。材料は直径26センチのピザ1枚分です。 A として強力粉は 50g、 薄力粉 20g、 砂糖は大さじ 1/2 弱、塩は小さじ 1/3 弱、その他に顆粒状で予備発酵不要のドライイースト小さじ 1/2 弱、ぬるま湯は35から45ミリリットル、オリーブ油は大さじ 1/2 強、ピザソース市販のものを適量。 B としてトマトは1/4個をさいの目にしたもの、一口大にちぎったモッツァレラチーズを 50g、 他に塩コショウとバジルを各少々用意します。本体から給水タンクを取り外し、満水まで水を入れて取り付けます。ポリ袋に材料 A とドライイーストを入れて混ぜ合わせます。さらにぬるま湯とオリーブ油を入れて5分間こねます。こねた生地をレンジ発酵させます。ドアを開け、底面にセットしたテーブルプレートの中央に置き、ドアを閉めます。手動ボタンを押し、ダイヤルを回し、スチームレンジを選び、決定ボタンを押します。次にダイヤルを回して発酵を選び、決定ボタンを押します。30ワットを選び、決定ボタンを押します。ダイヤルを回し、加熱時間を10分に設定します。スタートボタンを押すと発酵が始まります。終了はメロディーでお知らせします。発酵の時間は様子を見ながら加減してください。季節や室温、テーブルプレートの冷え具合によって変わります。生地が網目状になり 1.2から1.5倍になるのが目安です。ドアを開け取り出します。のし台に打ち粉をし、袋から生地を取り出し、軽く押してガス抜きをした後丸めます。丸めた生地を直径26センチくらいの円形に伸ばします。オーブンシートに乗せ、生地の全体にフォークで穴を開け、ピザソースを塗り、材料 B を乗せて塩コショウをします。次に余熱をします。テーブルプレートを取り出し、空の黒皿を上段に入れ、ドアを閉めます。ダイヤルを回し、オート調理ジャンルのパン・ピザの1ページを選び、決定ボタンを押します。クリスピーピザを選び、決定ボタンを押します。仕上がりは中に設定されています。仕上がりを調節したいときは、仕上がりボタンを押して設定します。スタートボタンを押すと余熱が始まります。余熱が終わるとメロディーでお知らせします。終了したら黒皿を取り出し、開いたドアの上に置きます。黒皿の上にオーブンシートごとピザ生地を乗せ、上段に入れ、ドアを閉めます。スタートボタンを押すと加熱が始まります。終了はメロディーでお知らせします。余熱で焼き色が濃くなるため、ピザをすぐに取り出します。バジルを飾ります。焼きが足りない場合は、手動調理のオーブン、
余熱なし、1段200度に設定し、様子を見ながら焼きます。操作の手順は取扱説明書をご覧ください。